落ちてしまった。あー、これはもうなんだって。あれか、おっしゃ、およし、よいしょ、よっしゃー、でかい、やったー、ビアービローラ丸飲み。今日ねこんな感じでビローラをね岸際に放ったら、今さっきね先行でとっつぁんに釣れたんですけど、今ね結構いいサイズ来ましたよ。アフターのちょっと休憩してるバス君かなね、ビローラ丸飲みっていうことで、亀山ではこれね40ぐらいあるんじゃないかな。ちょっと測ってみたいと思います。もう丸飲みだからね。でオフセットフックで、オフセットフックでやってみております。はい、じゃあサイズ測って逃がします。はい、サイズは40センチほどね。グラスのスピニンググイグイに曲げてくれた綺麗な個体です。よいしょ、はい、ありがとう。あーいやー、これ違うな。2匹いるだからもう1匹そこら辺に今いるんで、はい、カットテールの深海来てくれましたね、細長いバス君。おいじゃあ、ありがとうさん。グラスのノリの良さを生かしてね、愛字引きでスッと乗せる感じの釣りで使ってみております。じゃあ逃がします。思ったよりボイルが起きない。魚はいるんだと思うんだけどね。今すごいボイルだったね。でもサイズがどうかな。逃げてもらいます。ありがとう。大トラブル発生。ワイヤーがちぎれてしまいましたよ。
おお、こば、ありがとう。はい、ビローラに来てくれましたが、ちょっと小さすぎる。ありがとう。見てくれよ、綺麗なもんだろう。カラッカラに乾いちまってる。1位から5位の方、前に出て、お立ち台で表彰させていただいて、全員ワイルドサイドをご用意させていただいてございます。表彰から行いたいと思います。表彰式は、弊社専門鬼方に、毎年のごとく、お願いしたいと思います。はい、皆さんお疲れ様でした。今日はですね、55名のエントリーをいただきました。結構釣れてるのかな。ウエイトはちょっとね、なかなか伸び悩んだのかなとは思いますけど、フィッシュの方が15人ぐらいかな、釣れてる試合だと思います。5位、ビッグフィッシュ入ってます。50オーバー入ってます。50オーバー 1380g を含む3本、1720g、 福田真也さん。はい、続いて4位、これ粒揃えのかな、3本で、1915g、高橋秀光さん。続いて3位、やらかしました。2215g、 3本、ニベタカトモさん。リミットメイクではなく2本なんですけど、ビッグが効いての、優勝2485g、 松本信正さん、おめでとうございます。とりあえず、じゃあ優勝の方と2位の方と選んで、はい、早く決めないと。早く決めないと。はい、じゃあ6対1。こっち持ってるんで。はい、おめでとうございます。はい、スマイル。バスは見えなくても、とりあえず釣りしてシェイクするか。基本的に浮きチップが絡まないとかやりませんし。なるほど。嫌がって多分出てこないと思うので、浮きチッププラス何かっていう、でしかも水深があるっていうのがキーなのかな。もうここに豪華商品が並んでおりますけれども、参加いただいた方の中からも差し入れというか、お持ち寄りいただきまして、そちらも、賞として提供させていただきます。ダウン。ちなみにですね、まあ、最後に参加者持っていただくんですけども、まあ、毎年出てる方はなんとなくこんな感じかなっていうの分かってると思うんですけど、意外と参加者にもいろいろ今入ってると思う、忘れずに持って帰ってくださいということで。はい、というわけでね、帰ってきました。第3回を数えるですね、亀山湖で開催されたレジットデザインさん主催のオーナーズミーティングね。でこれ大会で毎回作られるんですけども、これね、第3回の大会を記念してのステッカーですね。自分第2回は参加できなかったんで、第1回と第3回のね、このシール持ってるんですけども、まあ何にしてもね、めちゃくちゃ豪華な大会なんで、第4回もあったらぜひ参加したいななんていうふうに思うんですけども、レジットデザインの差を持ってればね、誰でも参加できますので、自分は3本ぐらい今レジットデザインの差を所有してるんですけども、まあ、それを持ってね大会に出ると
という感じで、でまあ練習の時はね平日に行ったんで、まあポロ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 とはなんとなく釣れてたんですけども、本番になったらね合わせることができず、まあノーフィッシュで帰着ということなんですけども、こういうですね亀山ダムとかで開催される大会のいいところ、すごいところっていうのが、参加賞とかもすごい豪華なんですよね。もちろん5位以内に入賞した人には全員レジットデザインのワイルドサイドがもらえるっていう、ものすごい豪華な大会なんですけども、それ以外にもですね、もう山盛りのそのくじ引きとかで当たるですね、商品と、あとはね参加した人全員がもらえる参加賞っていうのがめちゃくちゃ豪華なんで、そういったのをですねご紹介していきたいと思います。まずこれね、でかいでしょこれね、自分のくじ引きで当たった、全員1人1個は必ず何かくじ引きで当たるよっていうことで、まあジョインテッドクローとかですね、まあその他ルアーの詰め合わせとか、あとまあいろいろあって、まあダウニーなんてのもありましたね、でその中で自分が何が当たったのかっていうとですね、これね書いてある、お風呂セット当たりましたね。お風呂セットは何が入ってるかっていうと、バスクリーンダブルね。毎日の疲れ、冷え、肩こり、腰痛に森の香り、気分爽やかってことで、バスクリーン、ほっとする、温まるということでね、なんとこうバスクリーンが、2つもらうことができました。まあね、ちょっとうちのお風呂ね、バスクリーン使えないタイプのお風呂なんで、どうしようかなという感じなんですけど、まあまあね、どうしよう、どうしようって感じで、まあ、何かにね、何か、まあそうですね、釣り子 TV カップとかね、今後開かれたらそこでね、このバスクリーン賞をね、ぜひ、はい。でね、参加者全員がもらえるっていう参加賞、これがね、ほんとね、豪華なんですよ。ちょっとじゃあ、まあ、まずこのね、シールはもらえますけども、そうですね。まずは、これ。結構つけてる人を見かける機会多くなってきましたよね。結束フックキーパー。ね、プロックスのやつですけども、ロッドとかグリップにこう、結束バンドね、タイラップの要領で、クリクリクリっと巻きつけると、こんな感じでフックキーパーになっちゃうっていうことで、これね結構シンプルなんだけど、まあ便利っていうことで、まあね自分もね1個か2個ね竿につけて今使ってみているんですけども、こんな感じのね結束フックキーパー、これね案外ね人気なのか、買おうと思った時結構買えなかったんですよね。まあ、最近はよく釣り具屋でようやく見かけるようになってきましたけども、プロックスさんの結束フックキーパーね、これとあとね、お針ね、10番あーこれね、ちょっと小さい番ってね、もう少し小さいサイズ買ってみて今試してみてるんですけど、非常に使いやすいね、でいわゆるオーソドックスな形なんですけど、フッ素加工がされてるんで、なんかすごい刺さりがいいイメージがあってね、ここぞっていうところで結構使うんですけども、スーパースプーンス PTFE コーティング、フッ素加工してあるよっていうことと、強度を保つスプロートベンドね、ワームに馴染みフックの存在感を、消す線形っていうことで、結構ね使い心地のいいこんな針ですね入ってまして、お次はですね、おおお、まだまだいっぱいありますよ、はい、ね、ジグヘッド、あーガード付きので、これ使いやすそうだな、使ったことないですけども、エンジンの、ね、ジグヘッド16分の1オンス、これはありがたいね、おロッドベルト、もうほんとロッドベルトっていうのは何個あってもね、なくなっていくのかな、なんかね何個あっても困らないもんなんで、これがでレジットデザインのちゃんとロゴの入ったこんなねロッドベルトが入っておりました、これはありがたいね、きたー、レインズスワンプの、ま
亀山ダムなんかのほんと釣れ線カラーですけどね、ミミズカラーね、これはねもうほんといっぱい入ってるしね、よく釣れるし、レインズね、これはね消耗品といっても過言ではない感じなんで非常にありがたいですね。これレインズスワンプが入っていて、あとはね、あとはこれねカタログですね。まあまあまあ、じゃあ来年大会参加するにあたってね、こうどの竿を、追加で購入してやろうかってね、こういったまあもうだいぶラインナップも増えましたね。でマルチピースと今年はチャイルドサイド、あとね買ったんですけどグラスのスピニングとかね、ほんとかゆいところに、手の届くねラインナップがだいぶ増えてきているんで、ちょっとねまだね、これ試してみたいななんていう番手があるんで、チャンスがあれば購入しようかなと、まあ、こういうカタログ読んでねちょっと、勉強していきたいと思います。あとはね紙が入っていて、あーすごいですね、レジットデザインオーナーズミーティング協賛スポンサー様ということで、もう名だたるねプロの方がみんな協賛してくれているのと、エンジン、テッケル、アングリングバス、ルアーマガジン、釣り具のポイント、釣り具のキャスティング、トキタボートとですね、とんでもない数のね本当商品が山盛りでありましたんで、こんな感じでもうね参加するだけでね、まあ元が取れちゃうって言ったらなんですけどね、本当あの入賞しなくてもねこれだいたい参加に2500円の参加費がかかるんですけども、それをですねはるかに超えてくる何か充実の、まああとね釣りの大会って本当ね一日の流れがすごく早く感じるんですよね、それだけ集中してるってことなんですが、あれもう11時か、あれもう帰着時間か、あんなにね集中する瞬間ってなかなかねないですけどね、釣り大会独特のあの緊張感っていうんですかね、あれだけ集中できる瞬間っていうのなかなか大人になってね、まあ仕事の時もちろん集中はしてますけどね、楽しくて集中できてるっていうのは非常にねかけがえのない瞬間だと思いますんで、まだ釣り大会参加したことないよなんていう方はですね、ぜひ、何か近所とかね、近く、まあ、機会があったら釣り大会遊びっていうの本当に面白いんでおすすめでございます。あとねこれ参加した時にね配られたんですけども、このね緑の粉ね、これなんだろうなと思ったらね、ライブウェルに入れる、これを入れるとですね、まあ、なんていうんですか、魚が元気になるっていうですね、まあ怪しい薬なんですけども、結構これからまあ涼しい日もありますけど、暑い日なんてのはめちゃくちゃ、暑くなりますからね、このいけすの中に魚を入れておくとですね、まあ弱ったりしちゃうこともあるね。なんでレジットデザインの大会はクーラーボックス式のいけすしか認めないよっていうことで、自分は衣装ケースを改造したものをずっと使っていたんですけども、それだとダメだよっていうことで、でなおかつ水温が変わりづらいですね、ライブウェルはこうクーラーボックスを改造したものに限るっていう、こういった大会なんですけども、それにプラスしてこのね元気の薬を入れると魚が弱りづらくなるで、外部循環式だとねどんどん水入れ替えてなくなっちゃうんで、まあ、例えばそのライブウェルを止めて いなきゃいけない時間帯とか、まあ、あとは帰着してから例えばその検量所に魚持ってく時にものすごいこう人がズバババババっていてね、その待ってる間に魚ゆだっちゃうよなんて時も聞くんじゃないかななんていうふうに思うんですけども、なんとね今回ライブウェルに1回も魚を入れることができなかったので、自分はですね使わずに家に持って帰ることができました。ただただ今週末またですね次の大会があるんですね、今度はエンジンのね大会ね、阿部くんとかがゴリゴリに、進めてるですねスペルバウンドコアとね、これを持ってると参加できるよっていう大会なんで、自分スペルバウンドコアの竿も 2,3 本持ってますんで、そっちの大会も参加してこようかななんていうふうに思うんですけども、その時にこれね使えるように、次で大会ではちょっと
頑張ろうかなと、ね、まず魚を釣らないと、まあ、使わないんですけども、こういったものがあるんです ね、あの釣り具屋さんとかで売ってればぜひね、大会冬も夏もね結構、出れる大会は参加したいななんて思ってるんで、買いたいななんていうふうに思うんですけど、普通に買えるのかな、まあ、魚を弱らせない魔法の薬、こういうのがもらうことができました。というわけで、もう早朝からですね、終わった後の、試投会までリジットデザインの、皆様ですね、もう全員、スタッフの方来られたかと思うんですけども、ものすごいですね、楽しい大会、今年でもう3回目ですけども、この後も4回5回、まあ、10回とね、どんどん続けていきたいというふうにおっしゃっていたんで、で、まあ、今回はトキタボートさんのボートの数の分だけね、参加できるっていうことだったんですけど、まあ、大会によってはね、横の松下ボートさんと合同でボートを出し合ってね、もっと参加できる大会とかね、あるんで、まあ、この後どんどん本当、人気がめちゃくちゃ高まってきたら、そういった感じで、参加できる人数も増えてくるんじゃないかななんていうふうに期待しておりますが、釣り大会遊び、最高に面白いんでおすすめでございます。というわけで、まあ、ちょっと今回ね、結果は、魚の成績的には残念だったんですけども、もう、ね、非常に一日充実して楽しむことができましたということで、レジットデザインさんのオーナーズミーティング動画にまとめてみましたので、ぜひですね、来年とか、出たいななんて方がいたらちょっと参考になればなとは思うんですけども。というわけで、釣り子 TV でした。